Meshtabi Season 4. Konkai no Meshtabi wa Gachi de Mata Tabathai Ishikali Inasato Kaiwai, the best 12 des. 熱田石狩界隈ザベストってのはやったばっかなんですけど、はい。その動画を見たビューワーさんから美味しいタレコミいろいろいただきましてね。ってことでビューワーさんのおすすめを散りばめた再編集版みたいな感じでご覧ください。それでは早速。Let's get it started. 1. Atsuta Ripple 2008年オープン、札幌から1時間くらい日本海を北上したモーライの海岸沿いの丘の上にポツンと佇むカフェ。こちらはナポリピザが人気のお店ね。やっぱ札幌界隈で日本海に沈む夕日を眺めるには最高だからね。この辺りは綺麗な夕日を眺めながら美味しいピザ、いいですね。平日15時週末17時に閉店？マジで夕日見れないじゃん。まあいいじゃない。晴れた日のこの丘からの眺めは最高に綺麗じゃん。日が暮れちゃったら真っ暗で何も見えないよ。まあそりゃそうだけどさ、なんかもったいない気する。こちらの広葉樹の薪を使って焼き上げるピザはとっても香りがいいのよね。ところどころの焦げ目が香ばしくって、だけど耳はもっちりしてる。結構パリッとした食感のナポリピザで好きなタイプ。そうそう、自家焙煎のコーヒー豆も薪を使った石窯で焙煎してて、コーヒーの焙煎も石窯でやるんだ。そりゃ珍しいね。石窯の遠赤外線効果で豆の内側まで均一に火が入り、飲み口はまろやかでしっとりと馴染み、後味もすっきりとしているんだそうよ。いいね。海を眺めながら美味しいピザとゆっくりと流れる時間の中で飲むまろやかな石窯焙煎コーヒー、すんごいダバダーな感じですな。めちゃめちゃダバだね。ただこんないい感じのお店だもんだから、週末ともなるとかなりの待ち時間が発生するらしいんですね。そうなの。だからホームページに混雑解消のための順番待ちシステムの QR コードがあって、お店に行かなくても登録できちゃう。これ便利でしょ。あら、それはいいね。それにしても熱田にこんな素敵な場所があったなんて。何にもない草ぼうぼうのこの丘に来て、ここにお店開こうと思ったっちゅうんだから、ダバダーだよね。めちゃめちゃダバだ。ダバダこんな素敵な場所はなかなかね。カフェね。 2. Inasato Buying Me Guyen 愛の里といえば札幌市内でありながら、ここって札幌なのって感じよね。特に冬はね。ねえ。そんな愛の里の住宅街に2024年8月オープンした超マニアックな場所にあるお店。愛の外にベトナムがありました。ベトナムの赤い国旗が目印のこのお店、全体的に東南アジアグルメ大好きメシタビーズ、ベトナム人の作る本場バインミーがいただけるということで、札幌のシベリアと言われる愛の里へ。札幌のシベリア？そんなの聞いたことないな。あ、そう？冬になれば車がひっくり返ったり立ち往生したりしてしまう豪雪地帯、大変なところですよ。ちょっと大げさなんじゃない？住民に怒られちゃうわよ。はい、こちらがバインミー。そうなんです。タイ、ベトナムといえばパクチー、レモングラスといった日本のお父さん苦手系酵素がたくさん入ってますね。それ系が苦手な方はなしでも OK とのことなので、注文の時に伝えてくださいね。果たしてそれ抜きでうまいんか、愛はあるんか神さんと思いますが、実は私も初バインミー。ボインとは言われたことはありませんが、ボインもバインミーも初めてということになります。ボインとはまだ誰にも言ってませんけど。あら、そう？ゴンクワー。バインミーは予想をはるかに上回る美味しさでした。フランスパンが美味しすぎる。パリッパリで。フランスパンだけに。いつも食べてるハード系とはまた違う軽い食感だね。時間が経っても美味しくいただけました。こちらのバインミーは日本風にアレンジしすぎない本場に近い味ってのがポイントなのでね。パクチー、レモングラスのフレーバーが爽やかでございます。
いつも食べてるハード系とはまた違う食感でね、日本にはあまりないテイストなので、免疫のない方は最初抵抗あると思うけれども、慣れるとやみつきになるやつだと思いますよ。玉ねぎや生姜などをすりおろした野菜にレモングラスを加えた特製ソースが癖になるね。具材も大根や人参のピクルス、レバーパテも入ってるのが私のお気に入り。今回のは一番スタンダードなのだけをトライしたけれども、美味しかったから他のバリエーションバインミーもぜひいただきたいですね。ベトナムコーヒーも気になるしね。急がねば。冬が来る前に。3. Tobetsu Cafe Teltswina。 このレストランの場所が道の駅当別の中ってのが驚き桃の木山椒の木でございます。カフェテルティーナさん。堀川さん、どうもお久しぶりでございます。前回お邪魔した時にね、ここのパスタ非常に美味しかったんで、どうしてもまた食べたくて来てしまいました。あれ、少し痩せられたんじゃないですか？もう毎回それもううんざりなんだけど。堀川さんの他にイケメンの外国人シェフがいらっしゃいましたね。おしゃれなヘアスタイルで。堀川さんは等身大パネル、シェフのヘアスタイルは多分寝癖だと思うけども、でもシャイな笑顔が可愛い。よく言われるんだけどもね。違う。ここは札幌から最も近い道の駅ということもあり、インテナントのレストラングレードがちょっと違う気がします。道の駅にイタリアンってのはなかなかないよね。しかもテルツィーナさんってのは嬉しいわよね。そしてここの生パスタがうまいよね。なんかラーメン麺みたいでさ。なんかそれってプラスイメージですか？でもまあ確かにもっちりした生パスタが美味しいの。やっぱおではジェノベーゼ、安定の美味しさですね。イタリアンって結構ニンニク効いてんだけど、テルさんの不思議と全然嫌じゃない。私の夏っぽいレモンパスタはオリーブオイルと塩、レモンとシンプル。超さっぱりいただけちゃう。後味もレモン味が爽やかさわででございます。やっぱり美味しいテルツィーナさん。夕方までレモンを楽しませていただきました。来たな。いつの間にやらお土産ショップだったとこがセブンイレブンに変わってましたね。超便利な道の駅になっておりました。ねえ、前夜から車中泊したんだけども、お隣さんはチャイニーズファミリーでレンタルキャンピングカーを借りて旅をらしてらっしゃいましたね。隣は群馬から、後ろは福島からの車中泊カーが停泊されていました。ここは便利だからね。もうちょい街中にもあればね。そりゃそうだけど、札幌ドームアートにいいんじゃない？ドームはまだちゃんとあります。どうもすい。 4. Tobetsu Sweets Garden Popo。 当別は太見エリアに今年6月にオープンしたばかりのお店ね。視聴者さんからのタレコミでやってまいりましたよ。言いづらいでしょ。東京の有名スイーツ店頭で修行した旦那さんと、ショコラティエマサールさん出身で札幌スイーツコンペティションでグランプリも取られた奥さんの2人のケーキ店ということで楽しみだったな。まさるちゃんとこにいらしたの？知り合い？いいえ。濃厚ピスタチオクリームのエクレア、いちごの酸味とのマリュアージュが美味しくって美味しくって美味しい。濃厚カスタードたっぷりの重量感あるシュークリームもいいですね。香ばしい香りのフィナンシェがグリーンのお気に入り。香ばしかったね。美味しかったね。何でも焦げ気味端っこが好きな飯旅図。パンの耳とかピザの端っことかアップルパイの端っことかクロワッサンの端っことかもう大好きなんだよね。銭湯の洗い場も飛行機の座席もスーパーの駐車場もスナックのカウンターも端っこがいいね。右端と左端ならどっち派？右だね。やっぱり私左比。 So what? 店舗前のガーデニングは奥さんのお母さんが作られてるんだそうで、お花畑を通ってお店に入っていく感じがなんかテンション上がっていいよね。かわいいお店だね。ドライブがてらまたお邪魔したいわね。だ。 5. Ishikari Soup to Bread。 石狩の温浴施設石狩番屋の湯、目の前にありますスープブレッドさん。こちらは視聴者さんのタレコミのお店だよね。そうなの。ここのクロワッサンが美味しいって情報くださってね。番屋の湯には来てるのに全く気づかず素通りしてたよね。いや全然わかんないさ。看板とか超控えめだし。教えてくださった視聴者さんありがとうございました。
ありがとうございました。お店に入って感動、美味しい香りがふわーっと、そして魅惑的なフォルムのパンたちがいっぱい。ハード系からおやつっぽいのまで盛りだくさん。数はそんなにないんだけど、とにかく見たことない系のパンばかりでよだれだらだらっす。ほんとワクワク系パン屋さん。近所の小学生がお使いなのかな、いっぱいカゴにパンをさ大人買いしてる姿が可愛かった。ずいぶん買ってたね。おすすめのクロワッサンはパリしっとりの甘い優しい味。バター臭さのない毎朝食べたくなるやつ。これはありがとうですね。味的にも非凡な食べたことのないタイプのパンでした。今まで知ってるブーランジェリーとは一味違うと思っていたらね、ドイツパンなんだね。ドイツパンってうめえなってね。ほとんどがフランス系のパン屋さんだから嬉しいな。これ本日の限定パン、心なしかスケベーな S 字フックみたいなやつ。これなんだろう、初めての食感に感動。塩気もちょうどいい。バケットとも違う表面のパリッと感に中がしっとり柔らかい不思議な S 字フック。自由から連絡が来た。毎日来んねんそれ。なんとも遊び心が楽しいオリジナリティが好きだな、こういうの。そして値段が安いんだね。こっちに来るときは水木絶対ずらしね。ああ、最後の1個だったオレンジとナッツ入ってるあのデニッシュ、めちゃめちゃお気に入りさ。もっといろいろ食べたいからまた買いに行こうよと。だ6. ニューヨーク。 Ishikali. Bang Ya no Yu. 石狩遊び市帰りの人たちでにぎわう番屋の湯さん。温泉がすんごい綺麗なダークラムのような褐色でね、浅いところは綺麗なオレンジ色で、深いところは赤みを帯びててさ、めちゃめちゃ美味しそうなんだよね。お湯をずっとうっとり眺めておりました。温泉のお湯をカメラで撮りたいと思ったのは初めてだよ。綺麗だったね。湯煙と湯面の輝きのコントラストが幻想的でさ、キャプテンモーが飲みてえなと思いました。あれも茶色いなとは思ったけど、今日もひたすらサウナ水風呂サウナ水風呂の繰り返しでちゃんと見ていないグリーンでございます。もう完全おっさん化したうちの神さんでございます。でだって水風呂15、6度ってさずーっと使ってられるから。いや気持ちよかったね。でもサウナが12人サイズとちょっと狭めじゃん。はいはい。みんなサウナ好きは分かってると思うけど、ここは多分12人がマックスだなって数えてさ、だから譲り合って12人入れるようにわきまえてスペース使うもんさ。ですな。なのにね、ふんぞり返って2人分のスペース使ってるバーコードハゲの親父がいて、めっちゃガン見してやったんだけど、ああいうの許せないよね。いやね。ハゲにハゲ言われたくないと思うけど、あんたはハゲではないハゲでは普通いいの。ありがとう。10人が入ってってね、もうリーチがかかったわけ。次の1人は入れるけど、そのおっさんのせいで入れないっていう状況でね、もう1人入ってきたらもう言ってやろうと思ってたの。したっけ？誰も来なかったの。あら、めでたしめでたし。狭いサウナではあぐらなんか誰もかかないからね、最近じゃ。それが暗黙のマナーみたいな。男サウナってほんとそんなに混むんだね。女子はそこまで混まんからな。いいな。そういえばなぜかここカピバラがいるんだよね。いた。カピバラも温泉入ってたね。可愛かったね。おでの次に風呂上がりに体重測った兄さん、盗み見したら 99.9 キロだったんだよね。慌ててディスプレイこうやって消してかわいい。7. Tobetsu. Hinomaru Bento. 当別のグルメ交差点弥生からほど近い老舗弁当屋さん。こちらビューアーさんからのタレンコミが複数あったんだよね。フランス語っぽいね。デュポン。タレンコミはい、日の丸亭言うたらめっきり見なくなりましたけれども、弁当屋チェーンの元祖みたいな。そこいら中にあったイメージだけど、現在は北海道に5軒しかないそうなんだ。そうなんだ。そこ自分で行くあえて札幌だけで5軒くらいありそうなイメージだよね。ねえ、昔唐揚げ弁当390円っていうのよく食べましたね。380円だったかな。安っ。山の手にあったと思うんだけど。山の手どんくらい前？ 40年以上経つかね。
いや、半世紀も前のことは知らんがな。ってことで、店前で出来たてをいただくことにしました。これ見て。4個でも蓋が閉まんない状態。笑えてくる。日の丸弁当のご飯にカリカリ梅って懐かしすぎる。この梅干しの汁染みたご飯の赤いとこ、このくぼんだやつ好き。美味しいよ。でもこれ唐揚げだよ。いや、唐揚げ弁当を食べに来たんでしょこれ。外カリカリのふんわりジューシー、しっかり味が染み込んでんだけど、しょっぱすぎないのがいい塩梅。こったらのが揚げたて490円ってすごいっしょ。昔食べてた390円弁当よりすごいバリューマックスバリューだね。タレコミに感謝ね。ありがとうございます。ソースルビラ風味。 8. Tobetsu Kabato Seimenjo。 国道275号線沿い、行列はなんだと思ったら、そこがカバト製麺所さんです。そうそう、当別の畑の中に人って感じでね。毎年4月中旬から11月頃はここカバトで、冬は一時閉店して北大の近くでマンデガン外伝という別のお店を営むっていう渡り鳥系の変わったお店なんです。はい、ここはうどんも美味しいけど、やっぱ天ぷらがうまいっしょってお店だね。そうなんだよ。周りの人が食べてた春菊天がめちゃめちゃ美味しそうだったんだけどもね。なんたって追加注文するには長蛇の列に並び直さなきゃならないんでね。団長の思いで諦めざるを得なかったんさ。まあ無理だよね。並び直してたらうどんがほうとうみたいになっちゃうからね。本当？はいはい、肝心のうどんはもっちり具合が半端ないからなかなか吸えないストロング系。これはなかなか佐藤しおりちゃんでも吸えないのではっていう代物。ああ、しおり師匠すごいよね。マジ尊敬する。うどんもいいけどさ、この外で食べる感じが TR 香川さぬきっぽくていいよね。あ、そうね。 9. Today's Katsu Curry Ishikali Isoshigi。住宅街のベテランご夫婦が営む地場の食堂。ここも男子率が高そうなお店です。地域で愛されること45年になるそうですよ。すごいですね。ベテランですね。ここはカツカレーが人気店です。通りはできませんからね。はいはい、見てみてこのラード揚げの極厚カツ。そして予想の上を行く超カレー。これかなり辛いですよ。下に来る辛さだ。お父さん曰くカレーが売れないようにってすんごく辛くしたんだって。そしたら逆効果でますますカレーが売れ筋になっちゃったんだって。どうしてカレー売りたくなかったのかね。どうしてなのかね。それは聞かんかった。いいじゃないか。カレー好きなんだよ、日本の男子は。この間コメントくださったビューアーさんも北海道はカツカレーが盛んって言ってたね。でしょう。やっぱりそうなんだ。北海道はカツカレーと味噌ラーメンとジンギスカンが盛んなんだね。やっぱそうなのかな。特に私の近所ではやたらとカツカレーが盛んなんですわ。ああ、北海道一盛んらしいよ。北海道屈指の辛いカツカレーが花川にありました。どんくらい？ブションレーに次ぐ辛さかな。ブションレーに？あ、八戸の？あ、ブションレー閉店しちまった。どんどん減るね。ああ、急いで回らにゃ。だよ。10. Futomi Peko Peko no Hatake。太見にありますペコペコの畑さん。ミスタービーズが大好きなお店ね。すごいですね。平日でも満席状態パンパンで駐車場からはみ出しちまいました。それはあなたのドライビングテクニックの問題でしょ。ああ、外観撮るのに映像に映り込まないように車をギリギリまでバックさせたら駐車場の舗装から脱輪して亀状態。もうしっかりしてちょうだい。はい。ジャフさんにお世話になっておりますね。だけど意外とユースフルジャフ。Useful JAF。フェリーもスーパー銭湯も安くなるしね。新潟以来のジャフ出動ね。あ、そうだった。新潟でもやらかしてた。新潟でジャフ出動については後ほど。やっぱ美味しかったですね。こちらの調理さんはどんなバックグラウンドをお持ちなのか興味津々です。素晴らしいポテンシャルのお料理かと思いますね。え、お出汁が美味しいの。ああ、この味の出汁を定食屋で味わえるのは札幌でも数軒ではなかろうかね。
隣の席のファミリーで来ていたお父さん、うまいを連発しててさ一品ごとにいちいちうまい、ああこれ美味しいね、あうまっつって、きっと家でもああなんだろうな。ねえ、あれなら奥さんも料理のしがいあるよね。やはり女性と大人が多い印象。はい、人生のパイセンいっぱいいらしてましたね。季節の午前は小鉢に少しずつ料理が盛られてるから見て楽しめるし、ガツガツ早食いにならなくていいわね。それは嫌味なのかな。麻生太郎が石破新内閣に向けたスピーチ的な。早食いというのは廃止になったはずなんだけど。全然違う。でも解散総選挙で大どんでん返し起こったらいいね。ね、政治家屋さんたちもこちらのお料理みたいに手抜きしない喜ばれる仕事をしていただきたいですね。そうだそうだ、高市総理に日本の政治をぶっ壊してもらえたよね。まったくだ。11. Atsuta. Diamond Paw. やっぱ暑さといえば夕日でしょ。ってことで夕日見ながらダバダバタイムをとここに来ましたが、本日の受付は終了しました。チーン。なんかいっつも相性合わないよね、こちらのお店は。ねえ、残念だ。今年もここではノーダバダ。3回目チーンだよね、これで。なんでだろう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 。せっかくの素晴らしい夕日なのにね。ってことで今日も駐車場から夕日を拝んで帰ります。やっぱ夕日って綺麗だわ。ああ、いいね。沈む太陽を見ていると BGM が聞こえてくるよね、なんとなく。何？パラパパパパルパー。ほらエンディングバージョンですか？やっぱそうなるよね。パパはチャラチャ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 ーチャラチャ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 だー。君は何を今見つめている。懐かしい。知ってんだ。教科書に載ってたよね、音楽の。あ、本当？これが？だって今もそういうの載ってるでしょ、サザンだなのったりなんだよね。村野武則もなかなか滑舌悪かったよね。食いしん坊万歳の人。そうそうラグビー部のコーチが村野武則で、ここにおでこにほくられる。そう。あなたは太陽を見るとき何が BGM に思い浮かびますか？でもボス、今回の動画で再生数伸びたらグアム連れてってくれるんでしょ？何言ってやがんだ。やっと食べ歩きの経費が賄えるようになってくらいじゃないか。じゃあもっと食べなきゃダメ？ダメ。 Jakaino Meshitabi wa. Gachi de Mata Tabathai. Meshtabi Saw Shuhan number 3 des. Otanoshamini. See you soon. 新潟やらかしましたよね。新潟本当にやらかしたんですよね、去年。本州ツアーの秋田何が捕まったじゃんか。秋田で捕まって。そうだ、散々なそっからだったさ、んですよ、去年のツアーが。先行きを思いやられるだったのね。そうなんです。秋田でおまわりさんに捕まり、に歩行者横断妨害っつってね、濡れ衣を着せられてね。いやみたいなね。それ以来すんごい慎重にね。あれずるいよね。歩道を、横断歩道に向かって歩ってきてる歩行者はいたけども、横断するのかそこから右に曲がって歩道をずっと行くのかわからない状態なのに取られたんだよね。それね、昔うちのパパちゃんもやられたことある。そう助手席乗ってて同じ状況だった。デジャブだわ。そうだ、あった。いや、昔だったらね、押し問答になるんだけど、動画のねドライブレコーダー俺撮ってるから、だからおまわりさん見直したけど、やっぱり俺の主張正しいよ、どうするっつって、裁判で争いましょうっていうことで、そこはねちょいちょいね、すぐ争うんです年にはないか。もうどちらとも取れるよ、いや、その歩行者は横断歩道を渡ろうとしていた。いや、まあ確かにそうかもしれない、でもその後右に曲がったかもしれないし、左に曲がったかもしれない。まだ歩ってる途中だったよっていうことでね。
そうまあまあそれはそれで決じゃあ裁判所でお会いしましょうっていうことで、さようならってさよならっつって来たんだけどもどんな別れ方そしてバチが当たったんかね。いやどうなんでしょうね、わかんないですけど、これはもうまあおいちゃんのポカですわ。なんちゅうんでしょう、横着したんです。横着したんですねあんまりその電気の配線とか弱いんですわ。はい我々でねまあ車でいろんなものを充電するんでね、携帯やらカメラやら、はいポータブル電源やら、うん結構ヒューズが定期的に切れるんですわ。そうなんです。それでヒューズを取り替えるときにまあちょっと普段はやらない横着な方法でやったらショートさせちゃってね、大元のヒューズみたいなのを飛ばしちゃって、めったに飛ばないらしいんだけど、そうなんでその部品がないということちょうど連休だったんだね、あれね。そうなんだ11月とかだからあれさ、連休だからホテルも高くて大変だったのよ、で空いてないし3日間ホテルに車屋に預けないといけないっていう状況でね、その時にJAF お呼びして、あの時も JAF にお世話になってね。はい、いい人だった。ラーメン屋さん教えてもらってね。ああそうだ、ラーメン屋さんだったよね僕も食べるの好きなんですなんつってあれだよね、和ましてくる。こうディーラーまで搬送される車の中でそうそう運転手さんの一押し新潟グルメっていきなり教えてください。なんかうどん屋かなんかラーメン屋か、ラーメン屋うどん屋じゃないうどん屋だったっけ。うどんでしょ、あうどんか、肉うどんか、ね、その動画は去年の新潟の動画で紹介してると思うけどはいそうそう JAF って本当に助かりますよね。いや今車の自動車保険の任意保険に大概ロードサービスもパッケージになってんだけど、まあ年間4000円なんで安心料みたいな形で JAF も入っちゃってて、まあほとんどそういう道路トラブルは JAF に連絡するっていう、飯旅のパターンですね。早いし、的確だし、そうだね、確実に作業するね、素晴らしい、日本って本当にありがたいですペコペコの畑に駐車されるときは右側の奥に駐車されるときはご注意くださそうですね、右奥はちょっとやめといい。た方がもし行ったときにこっから落ちたんだって思ってください。でももしかしたらあの日食べに来てた方たちも視聴者さんの中にいるかもしれない。あいつらだってあれだったのミスタービーズってバレちゃうかもしれない。